猫、野良ではよく見かける一般的な猫ちゃんです。名前通りサビのような見た目をしていることから、家猫として迎え入れられるのは珍しく、譲渡会での人気も他の種類の猫ちゃんと比べてそこまでありません。しかし、その目のような色艶の良さから、またの名を、べっこう猫といい、唯一無二の柄が、サビ猫ちゃんの素敵な魅力だと言えます。三毛猫ちゃんと同じく染色体の関係でそのほとんどがメスで、性格としても賢くマイペースでしっかり自立しています。家族になればどんどん良さが見えて、まさしくサビが落ちるような、隠れ人気の高い猫ちゃんと言えるでしょう。